前回の動画ではパソコンやスマートフォンに静電気を放電しました。静電気を放電した時に電化製品がちゃんと壊れないかどうかを確認しました。あと人の体にもちょっと放電したりしましたね。今回の動画は前回の動画には入りきらなかったおまけの部分です。撮影が終わった後にノイズ研さんの試験設備をちょっと見学させてもらうことになりました。こちらの方に入っていきます。なんかいろいろありますね、実験装置が。こっちちょっとでっかいのがありますね。なんか自分の身長の高さくらいある大きな、なんか箱の中に入ってるんですけど、これはなんかライトニングサージシミュレーターって書いてあるんで、これは雷かなんかを模擬するやつですか。そうですね、雷サージ試験機といって、直撃雷ではなくて、誘導雷ですね、落雷による誘導雷を模擬した試験になります。主に電子機器のコンセントから入り込んでくる大きな、過電圧ですね、そういったものを想定しています。なるほど。ちなみにこれは電圧は何ボルトくらいまで出せるんですか。右側がですね、国際規格に準拠したもので、最大で15キロボルト7500アンペアになってます。で左側が、日本国内の規格に、準拠したもので、最大が20キロボルト4000アンペアになります。なるほど。で、さっきやってた静電気の試験機ありますけど、それと比べるとやっぱ電流もかなり、そうですね、エネルギーが ものすごく大きいので、下手するとやっぱり命に関わるような衝撃になります。なるほど。ちなみにこれいくらぐらいしますか。これはどれぐらいでしょう。高級車1台分ぐらいでしょうか。ああ、なるほど、はい、結構高いんですね、こういうのは。そうですね、こういう試験装置ってすごい高いですもんね。とりあえず次の部屋に行ってみたいと思います。この、研究棟というか、試験棟ですね、いろいろ部屋があって、その部屋ごとにいろいろ実験ができるっていう風になってます。次はこっちなんですけど、そっちに行く前にちょっとこの扉を見てもらえますかね。この部屋全体がもうシールドルームになっていて、壁6面が全部金属で覆われているような部屋になります。でこの扉もものすごいなんか分厚い金属でできてて、これをですね、こういうふうに閉めると、こういうふうになります。で今この部屋の中っていうのは、例えば何も電波とかが入らない状態になってます。静電気の試験とか、あと電波の試験とか、そういうのは基本的にこの部屋で、こういったシールドルームでやるみたいな感じですか。はい、そうですね。電波関係は電波吸収帯が張ってある電波暗室と呼ばれる部屋を使うのが一般的です。なるほど、はい、はい、だそうです。ということで次の部屋に行きましょう。でこっちはなんかちょっと事務所みたいなのがあって、で奥にもですね、同じようにシールドが全面に貼られた部屋があります。じゃあちょっと中入っていきましょう。見てください、なんかすごいなんか三角形のでかいコーンみたいのが見えません。ちょっと見ていきますか。おお、すごいですね。これも全部金属製のやつですか。はい、そうです。あ、すごいな。ここになんか書いてあって、なんか GTEM セルって書いてありますね。テムセルってなんか高周波関係のやつで聞いたことがあるんですけど、このGTEM セルっていうのは、これはどういう意味ですか。はい、TEM セルっていうのはですね、構造的には同軸ケーブルの構造を、そのまま大きくしたような、イメージになりますが、一般的には、強力な電磁波を照射するために使用する、ジグになります。で通常はTEM セルっていうのは両側がテーパー型になっている、少しこれとは形が違うもので、上限の周波数が200メガとか300メガヘルツとか、比較的低い周波数で使えなくなってしまうんですけれども、これは構造を少し変更してですね、ギガヘルツ帯まで使用できるような構造になっているので、ギガヘルツの G がついています。なるほど、はい、あそこからなんか信号が出てくるんですか。あそこの根元のところがすごく細くなってるんですけど、はい、あそこから高周波電流ですね、電波の元となる高周波電流を、あそこから注入します。そうするとこの GTEM セルのチャンバーの中に、非常に強力な電波が、照射されると、そういう構造になっています。ほう。でちょっとこっちをなんか見てほしいんですけど、
なんか扉があるんですね。これは開くのかな。はい、そのまま下に下げます。はい、お、来ましたね。なんかちょっと中は暗いんですけど、お、なんか電気がつきましたね。まあ、なんか中はこんな感じになってて、奥にトゲトゲのやつがありますね。ちょっと向こうにももっと大きな扉があるんで、そっちから見てみたいと思います。こっちの方でちょっと開けてみます。はい、なんか見えますか。すごいトゲトゲがありますね。なんかスポンジのような素材でできていて非常に柔らかいです。これは何ですか。それは電波吸収体といって電波を吸収する素材になっています。細い方から太い方に向かって電波の流れというか電波がありますので、それを後ろ側で収端する意味の吸収体になります。なるほど。上の部分はこっちにもなんかあの電波吸収体が貼ってあります。すごいですね。ちなみにこういうのって買うといくらぐらい。これはどれぐらいでしょう。ちょっと我々の精神ではないのでこれは分からないですけど、2000万です。ああ、すごいですね。まあ、この部屋にはこんな、まあ、ものすごく大きな装置があって、まあ、ここで車載関係の何か装置、まあ、そういったものを試験するといった環境になってます。じゃあ次の部屋に行ってみましょう。他の建物に移動するんですけど、このなんか場所自体が結構田舎にあってですね、それにもちゃんと理由があるんですね。あの電波が届かない場所とか、まあ、そういったところに、まあ、非常に何でしょう、こういった試験設備っていうのは設置することが多くなっていて、まあ、ここも実際あの都会とはかなり離れた場所になっていて、お周りあの見てもらうと分かるんですけど、まあ、畑とか、まあ、山とか木とか、まあ、そういったものだけになってますね。次の試験施設がここになっています。電波暗室って書いてありますね。ちょっと入ってみましょう。おお、なんかすごいですね。見てください、なんかすごい厳重な金属製の扉がありますね。なんか銀行のなんか地下にあるでかい金庫みたいな、なんかそんな扉がここに入ってます。これはそうですね、これだと開かなくて、あ、ここにボタンがあってこれを押すと開くみたいです。おお、すごいですねこれ。はい、こんな感じで扉が開きました。こんな部屋があるんですね。なんか扉も結構分厚い金属製の扉になってます。じゃあちょっと中入っていきましょう。すごい部屋ですね。ここはなんか声がものすごい響く部屋になってます。で、何ですか、こっちになんか茶色の壁になってるんですけど、なんか穴がボコボコ開いたのが貼ってありますね。これは何ですか。これは電波吸収体ですね。先ほどのとんがりとはちょっと違う材質なんですけれども、フェライトタイルっていう材質になってます。おお、なるほど。これで電波を吸収する。はい、そうです。なんか他の壁は全部白ですけど、これは、これも実はあのフェライトタイルが貼ってあるんですけども、壁紙が、貼ってあるので、直接は見えてない状態ですね。この壁紙の下に貼ってあるっていうことですね。この床とかあと天井も全部貼ってある。はい、そうです。あ、すごい部屋ですね。なんかここに本みたいのがあるんですけど、これは何ですか。はい、それは保温アンテナといって、この部屋ではあの電波を実際に照射して、機器が誤動作したり、しないかという評価をするためにあるんですけれども、それで使うためのアンテナなんですが、主にあの 1GHz 以上で使用するアンテナになります。ちなみにこの部屋ではどういったものを試験するんですか。はい、やはりあの電子機器ですね。主に民生品、産業機器、そういったものが、よく取り扱われています。はい、ちなみになんかこっちの方になんか棒が
1本立ってるんですけど、これは何ですか？はい、これは電解強度計といって、実際にあの電波を照射した時にですね、規定の電解強度が出ているかどうかっていうのを、テストするために、置いています。なるほど、そうですね。この先端の部分がなんかプローブみたいになってて、そうですね、そこでなんかやるみたいな。はい、そうです。ちなみにこの床の部分がなんか丸く抜き取ってありますけど、これは、はい、これはターンテーブルといって、外から、自動制御とか手動制御でですね、あの回転させることができます。本来はこの上にテーブルを置いて、そのテーブルの上に、教師品サンプルを置いて試験するんですけれども、まあ、あの人が中に入って回すわけにいきませんので、外からコントロールして、回転させることができると。で、回転させることによって製品のあらゆる方向から電波を、与えることができると、そういう、形になっています。なるほど。ちなみになんかそこから電波が出てくると思うんですけど、その電波って人間に当たっても大丈夫なものですか？それほど強い電波は出ないので、あのすぐに何かおかしくなるということはないんですが、やはり あまり良いものではないので、人が入って、試験をするということは基本的にはやりません。なるほど、そうなんですね。まあ、なんかこういった試験設備もあるようです。はい、ということで、あの特典映像として、まあ、ノイズ研究所さんのこの試験設備をいろいろ見てきました。と、電波暗室と、あとは静電気の試験装置であったり、あとは GTEM セル、まあ、そういうのを見てきました。いろいろこういうのを見てみると、やはり面白いものですね。なんか工場見学してる気分になれます。ということで、本当に最後になりますが、動画のご視聴ありがとうございました。